どうもこんにちは、今回はですねワンティグリスさんの新作のテーブルが届きました。こちらご提供いただいたんですけれども、かなりねシンプルな作りのテーブルではあるんですが、まずこれを出しますと、こういうねステンレスのテーブルが入っております。こちらをですねひっくり返して、これでセット完了と、そういったテーブルになってます。でこのテーブルなんですけども、いろんなところにね穴が開いてます。この穴がこのテーブルのミソになってます。まあ、こういった穴でですねどういった使い方ができるのか、その辺をねまず試してみたいなと思います。そうですね、まず横あたりにこういったカップを置いてみましょうか。こうやってかけてもいいかな。そしてねこのあたりですね、このあたりにはシェラカップ、ちょっと欲張りすぎたかな、ちょっと欲張りすぎたかもしれませんが、まあ、こんな感じでですねかなりのものを引っ掛けることができます。例えばこの横の部分に関してはこの辺もいけますね。こういった大きな鍋もいけます。まあ、こういったポット類ですよね。で、一番上の穴ですけども、ちょっとねサイズは選びますけども、こういったスプーンだったり、まあ、フォークだったり、そういったものをねかけておくことができます。まあ、あればですね役に立つかなという穴になっています。でさらに面白いところとしてですね、この穴ですよね、この穴に関してなんですが、オーディ缶、ちょっとこのために買ったんですけども、オーディ缶がね入ります。まあ、こんな感じでですねオーディ缶が入りますので、まあ普段できなかった感じですよね。こういった調理も可能になってきます。ガス缶をですねこんな感じで直につなげるテーブルっていうのはなかなかありませんので、これもですねこのテーブルの一つのポイントになるのかなと思います。まあただねオーディ缶使わないんだよな。あとはですね、こういった穴を利用してこうやってトライポッド立ててみるとか、そういった使い方も面白いんじゃないかなと思います。まあ、こんな感じでですね、ここにライトを置いたりとかして、こっち側にモバイルバッテリーがあれば、モバイルバッテリーがこう給電もできますので、まあ使いやすさとしてはかなりいいんじゃないかなと思います。それではですねこのテーブルの大きさをですねちょっと測ってみたいなと思います。まず横幅ですね、横幅は45センチ、で縦幅は28センチぐらいでしょうか、だいたいそれぐらいの大きさになっています。で地面からの高さですが、天板がですねだいたい35センチぐらいの高さになってまして、今使ってる椅子はですね、いわゆるヘリノックスタイプみたいな椅子ですが、こういった椅子であればですね高さはこれぐらいで、まあ、高くもなく低くもなく、まあ、ちょうど使いやすい高さなんじゃないかなと思います。違和感は全然ないですね。ということで今回はワンティグリス新作のステンレステーブルをご紹介してみました。概要欄にリンクを貼っておきますので、気になる方はぜひ見てみてください。それでは。